新生活だなんだで春は忙しい奴らが多いだろう。そういう時こそ俺たちよろず屋の出番だ。お前も困ったら何でも言えよ。春ってのは過ごしやすくていいぜ。つってもまだ肌寒い日もあるからな。外に出るときは念のため上着持ってけよ。眠い春って感じだな。春はなんだか眠くなるよな。そのせいで授業にも集中できねえし。え？いつもだろって。うるせえな。春眠暁を覚えずって言葉があるけど、2がつく誰かさんは春夏秋冬全てで暁を覚えないんだよな。春といえばお花見か。一に頼んだらお弁当作ってくれるかな。ついでに二郎のやつにも声かけてみるか。港をぶらつくにはいい季節になったじゃねえか。春には虫と一緒に一部の変質者によって小さな事件が増えるんです。まったく無駄な仕事は増やさないでほしいですね。やれやれ、春眠暁を覚えずとは言ったものですが、こうも眠気が強いとは。道路脇に駐車して仮眠を取るとしましょうか。春に採取できる野草や幼虫は柔らかく栄養価も高い。冬眠していた動物たちも現れ始めるしな。サバイバルをする者にとって自然の恵みほどありがたいものはない。この季節は様々な植物が芽を出し、動物たちが活動を始める。食材には困らないな。僕春って大好き。ポッカポカ陽気に明るい色の服着て、可愛いドーナツ持ってピクニックに行くのもいいな。ポカポカあったかくて気持ちいいね。この季節は明るくて優しい色味の服がいいかな。春の暖かさが寂しい懐にしみるぜ。あくしゃ。春っつっても急に冷えることがあんだよな。今日はどこで寝っかな。うし、サイコロで決めるとするか。春の日差しは心を穏やかにしてくれますね。春は曙、窓から見える景色がだんだんと白番で明るくなっていく様は、徹夜明けの修羅場においても美しいものです。新しい生活が始まる人も多い季節だから、気づかれも増えやすい。君も休息をしっかりとって穏やかに過ごしてください。この時期は気温的にとても過ごしやすい反面、花粉に悩まされる人も増えてくるからね。君は大丈夫かな？春の陽気は心地いいね。思わずまぶたが重くなるよ。寝たりはしないよ。これから出勤だしね。春先はちょっと鼻がムズムズするな。あ、いや、これは花粉じゃない。絶対に違う、そんなわけがない。俺は花粉になんて屈しないぞ。春か。朝も昼も晩も外回りをしてるのに季節を感じる暇すらない。けど心なしかうちの観葉植物たちが喜んでるような気がする。春は出会いと別れの季節なんて言われとるけど、変化を起こすんも起こさへんのも全部自分次第やで。春はどうも眠うてしゃあないな。おテントさんもニコニコ笑ってはるわ。これは抗えへん眠気。春はいろいろ忙しい時期やな。でも入学してくる新入生を見てると、なんや眩しくて少し羨ましくなるな。新しい学年、新しい生徒たち、この時期は
何度迎えても緊張してまうもんやな。今日こそどもらんぞ。なんだ眠いのか。まあ春ってのはそういう時期だよな。好きだらけの人間が増える時期だよな。いや花見酒って誰が考えついたんだか、風流なことするね。おいお前は飲めんのか。いける口なら一杯付き合っていかねえか。春は眠いもんだって昔の野郎も言ってるってのに、なんで拙僧は夜明けに寺の掃除をしなくちゃなんねえんだ。春だからって座禅でうっかり寝ちまうようなやつには拙僧がきつい一発をお見舞いしてやんよ。毎年この季節には薄桃色に染まる木々を眺めながら宴を催している。アマンダイ、儚き花が散り果てる前に美しき園へ共に堪能しに行こうぞ。この陽気に似合う平和の日が続けば俺の苦労も少しは減るんだがな。春は新しい環境に身を置くやつも多いからな、妙に相談事が増えたりすんだ。まお前も何かあったら話くらいは聞いてやるぜ。